僕の希望としては香港に残りたいです。香港サッカーのために、あるいは香港の若い世代のために、あるいはまた日本から香港に働きに来てる駐在さんの子供のためにサッカーを教えれればいいなと思っています。やはり J リーグの方がお客さんはたくさん入りますし、例えば川崎フロンターレで言えば満員だと2万8000とか2万5000とかたくさん入ります。フルハウスも多いです。ただ香港はスタジアムに足を運んでくれるお客さんがあまり多くはないので、どうにかして香港サッカーを盛り上げて、もっとスタジアムに足を運んでもらえるように頑張りたいです。最初は戸惑いましたけど、現地に入ったらやっぱ現地のサッカーに慣れなくちゃいけないっていうのをこの半年で感じたので、ロングボールがいいとかショートパスがいいってことじゃなくて、その国に合ったサッカーがあると思いますし、まずはそこに自分が慣れて自分の良さをどう引き出すのが一番ベストかなっていうのはすごい思いました。ただ僕はショートパスをつなぐサッカーは好きなので、そういうところもうまく融合できたらいいなと思っています。昨シーズンチームの一環としてサッカー教室をしたんで、それで訪れたんですけど、皆さんサッカーが好きでしたし、香港の人はサッカーが好きだっていうのを聞いているので、もっともっと普及して、僕たちがサッカー教室した選手からいつかプロになってくれたり、インスタに入ってくれるような選手が現れたらいいなと思っています。僕の希望としては香港に残りたいです。香港サッカーのために、あるいは香港の若い世代のために、あるいはまた日本から香港に働きに来てる駐在さんの子供のためにサッカーを教えれればいいなと思っています。旅行で香港を訪れてた時は、すごいエネルギッシュで皆さん活気があるなって感じてたんですね。それももちろん今感じてるんですけど、実際に暮らしてみてとても優しいと思いました。というのは、僕は子供が3人いるんですけど、赤ちゃんベイビーを抱いてたりすると、みんなすぐ公共交通機関、例えば MTR バスとかでもすぐ席を譲ってくれるし、ご飯を食べに行った時も店員さんが赤ちゃんを抱っこしてくれて、先に食べなっていうことをしてくれるので、とても優しいなと思ってます。慣れないことはやはりこの気候と、日本だと車があるんですけど、香港だと公共交通機関を使うことが大変かなと思ってるんですけど、このオフに2週間ほど日本に帰りました。ただ日本に帰ってる間に、香港に帰りたいなと思いました。なので香港がとても大好きです。ほとんど家族と過ごしています。家族の時間を大切にしています。例えば一緒に買い物行ったりとか、ショッピングしに行ったりとか、公園に行ったりとか、時間があれば例えば スーパーパークとか、あるいはオーシャンパークとか、そういうところに出かけたりしています。あります。最初に香港に訪れた時に、いろいろ調理器具とかいろんなことをプレゼントしてくれたので、日本人コミュニティに助けられてますね。やっと慣れたと思います。特に奥さんは大変で、異国の地で子供3人を育てているので、本当に苦労をかけていますけど、彼女奥さんも子供たちもすごい香港が大好きで、香港ライフを楽しんでいます。家族の絆が深まったことですね。日本にいる時よりもやはり家族の絆が深まって、家族がの絆が深まりました。前評判はそんなに高くなくて、ワールドカップ開催のもう直前に監督がチェンジしたこともあって、なかなか難しいんじゃないかというふうに言われてましたけど、いざ蓋を開けてみるとベスト16まで行ったんで、すごい評価できると思いますし、ただベルギー戦は2対0で勝ってる中から逆転負けてしまったので、そういうところをもうちょっと突き詰めていかないと、ワールドカップという大きな舞台では上に行けないんじゃないかと思います。電走店陈燕 Like Japan。